人生は与えられたカードでの真剣勝負。配られたカードに文句を言うよりもどう使いこなすかが大事なのさ。さあ始めよう。勝った者が全てを手に入れ、負けた者には何も残らない、そんな勝負こそが生きている証。ということで皆さんこんにちは、ネガヤブのオーニングです。ということで今回は、強化拡張パックドリームリーグの方を開けていきたいと思います。こちら8月2日に発売された、新パックですね。ということで僕の他にもね、青賀くんがボックス開封をしてくれるみたいなので、動画はまたあれ後日上がると思います。では開封していくんですけども、今回はボックスをね、他店舗で購入、予約をして購入したので、予約購入特典のピッピが出てきました。CHR、キャラクターレアですね。一応これプロモカードなんですけど、キャラクターレアと同じような感じのイラストになっていて、ピッピとリーレですね。描かれているカードです。とてもいいプロモカードですね。そして、同時発売のデッキシールド、リーリエ、対談での儀式。はい。感じでしょうか。対談での儀式も、購入してきました。ちょっと N 心動画ね、ちょっと見つからなかったんで、これもね、見つけたら買おうとは思ってます。それではドリームリーグの方を開けていきましょうか。まずは、いつも通りシュリンクを開けていきます。そう。今回のドリームリーグのテーマは、まあ、ポケモンとトレーナーの絆ということで、結構ね、トレーナーとポケモンが一緒に描かれているカードが多くて、実は僕この動画外で少しだけ僕、パックを開封したんですけども、その時にね、こちらが出ました、HR のラプレシア DX ですね。こちらエリカとして描かれている、このようなカードが出るということで、結構期待ができるかなといった感じですね。それではドリームリーグ開けていきましょう。はい、パッケージもね、もう今回すごい派手でかっこいいんですよね。じゃあ右列からいきます。パッケージにはリーリエとレナード・セルガレオ、ピカチュウと、レッド、そして、N とゼクロム・レクラム、そしてホミカとドーガーアッシュが入れられます。そしてここに実は、ね、ヤーコンがありますよね。ヤーコンとドリーグが入れていった感じになっております。では開けていきましょう。先に入れていこうかな。さあ記念すべきボックス回数一発目、これ重要ですからね。よヨーペリー、ラルトス、しずくも。お、やばい。ちょっと待って。マジで言ってる。マジで言ってる。やばいぞ、これは。ということで、メイの SR。嘘でしょ、マジで。ドリームリーグの中で一番高額になるという予想されているカードですね。マジで、BW2、ブラックホワイト2の女の子主人公のキャラクターなんですけど、いや、マジで、ふたなりキャラクター。めっちゃ可愛い。やばい。マジで言ってる。一発目からメインの SR、やばいすぎる。ちょっと待って。これはやばいぞ、俺。手の震えがやばいっすね。嘘、マジか。一発目で。はい。今回下に引いてるマットがね、ラバーじゃないのは気にしないでください。いつもね、芽生えを変えようと思って、神回を持ってきたんで。マジで、やばくね？やばくね？神回じゃないか、これ。ちょっと待って、これはちょっと、衝撃だぞ、俺。今までのパック、ボックスの回数の中では多分一番気がいい。今日は。じゃあ2パック目いきます。謎の草、ドガース、おっさいし、あ、ホミカ、いいですね。ホミカはね、ポケモンカードになること自体が初めてなんですよね。これ、すごいいいなと思います。そして、ライチ。そして、フリフリライチですね。はい。ホミさん。いや、マジで、ホミさんはやばいな。これは、でもこれ、この序盤で出ましたから、ワンチャン SR2 枚箱なんてこともあり得るんですよね。3発目開けましょう。さあ、開けましょうか。ガマガル。ガマガル。ミーチ。鬼しずくも、お、メイちゃんですね。こちらが普通のメイちゃん。あ、リーゼのスピンちゃんですね。そう、これがね、こうなるわけですよ。やばいなぁ。めっちゃ可愛い。これは、本当に、手が震えるレベルの感激をした気がするんで。やばいっすね。はい。メイちゃんね、効果もかなり強くて、前のターンにポケモンが攻撃していれば、トレーナーズと基本エネルギーを山下から、手札に加えることができるカードなので、結構、強いなっていう感じがしますね。さあ、連発に開けましょう。臭い花、ラルクス、ミューラ、マニューラ、
リーリエの全力、今回のリーリエですね。これ結構僕イラスト好きなんですよね、リーリエの全力のカード。はい、さあ次行きましょう。バック目、そうできればねキャラクター HR も欲しいし、今回はね結構ねバックのポケモンがね強いんで、バックもね欲しいなって思いますね。マグマスク、ピカチュウ取ってくるするですね。ホッジャマ、ヨアス、そしてコータス。そう、そのヨアスもね結構面白いポケモンなんですよね。取ってくるするピカチュウは今までプロモしかなかったんで、今回初めて、このような形で、ね、手に入りやすくなったなって感じがしますね。次行きます。やばいな。カーデリア、ムイユ、オタマロ、お、一式来ましたね、一式。今まで。この一式は、コイントスを、選べるカードですね。一回目、技特定トレーナーズの効果で、自分が投げる次のコインの最終一回だけ、表か裏か選ぶことができるという効果です。結構ね、強力なカードだね、っていう気がしますね。さあ、次行きます。スルビア、ヨーテリー、ビスクモ、エルレイド、ダブルタイプ来ましたね。これ、あれで、エンペルですね。このエルレイド、ダブルタイプは、超タイプと超タイプ、2つのタイプを持ち合わせるという感じです。結構これもね、面白い効果もありますね。今のところまだね、キャラクター、キャラクターレアは一回も出てないですよね。今回からトレーナーズレアがね、配信になったので、またこれは変わってくるのかなって感じですね。イワーク、タイプヌル、ネイティを、スイレンのセリザーを持ちましたね。ネイティを。このネイティをもね、結構強くて、ライフダウンは N2 個で、コインが1回持てると、相手の残り HP が10になるように、相手の HP を削ることができるということで、1級と組み合わせてね、使えるカードです。そして、スイレンのセリザーを、トラッシュなるポケモンの道具を1枚、山札に戻すことができます。今までね、ポケモンの道具を、1回使ったやつを、山札に戻す手段がなかったので、結構これは優秀なカードだなっていう気はしてます。謎の草、国際一、お、キャラクターアリア来ましたね。コミカだ。てか、なんかスプラトゥーンみたいな、スプラトゥーンみたいなイラスト。すごいな、これ。コミカですね。かわいい、これ。すごいわ。なんかね、文字が書いてあるんですけど、ちょっと読めないですね、これ。なんて書いてあるんですか。ロックみたいな感じですね。そう、読めないですね。毒ガスぶっ飛んでるんです。かわいい。キャラクターアリアいいね。あ、ヤーコンですね、ヤーコン。キャラクターアリア。そして、ヤーコン。で、ピッピですね。このピッピも、ピッピ人形と合わせて使って結構強いです。はい。面白いな、ドリームリーグ、やっぱり。これは、かなり、ね、いいパックですね。面白いパックですね。今回結構ね、環境変わりそうなカード多かったんですよね。ミッチ、ガマガル、コイル、お、シルバリー GX 来ましたね。これ、グラジオとジョンズ。今回のダブル R、N の確率ですね。はい。こういう感じですよ。対策は良い。さあ、ドリームリーグ。まだね、前半戦ですから、これ。前半戦でこの式はね、結構すごいと思うんだけど、CHR もね、僕、コミカめっちゃ好きなキャラクターなんで、本当にこれは嬉しいんだよな。モギュー、オタマロ、お、ポッチャナ、大丈夫。はい、ポッチャナ来ましたね。光とポッチャナですね。おー、いいね。キャラクター HR ね、ボックスで1枚ってわけじゃないんですよね。結構出るって感じで。エアコンとエンペルですね。なるほど。いや、いいなぁ、これは。今回のパックちょっと回収してて楽しいですね。そう。いやキャラクター、レアは、すごい本当に、イラストが可愛くて、いいなと思います。ローテリー、ラルテス、ポッチャマ、ハガネール、そしてホミカ。ホミカの名前ですね。ハガネールは、こちらドッテンウォールって技を持っていて、逃げるためのエネルギーが4個のポケモンを好きなだけトラッシュして、その数かける50ダメージということで、怪獣マニアと組み合わせれば150点保証できるっていうプランでございますね。はい。今回レアが少ないのかな？そのレアの部分が一部キャラクター R に、変更されているっていう感じなのかなと思います。はい。なるほど。次。タイプヌル。お、ピカチュウホップクリックしましたね。メイキー、マグカルゴ。やめいけよ。なるほど。さあ、まだやめますよ。前半戦あと2パックぐらいですかね。
はい、ハーデリア、マゲマック、オニシズクもレアコイル好きです。このレアコイルの集合収集信号も結構面白い特性なので、この辺に載っけていきましょうかね。さあ次、前半戦ラストいきます。よいしょ。まだね、ダブル R も1枚しか出てないので、出そうですね。シルビア、リワーク、コイズ、キッピ、シリアのツルザオ。シリアのツルザオもね、結構出てくれるんで、いいですね。今回トレーナーズがね、結構こう多いんですよね、カードの種類に多分。それもなんか面白い部分かなっていう気がします。さあ、後半戦行きましょう。後半戦、これが16パック目ですね。マグマック、シズクモ。おー、見えちゃって、これいる。来ましたね。レシラム&ゼクロムタック GX ですね。こちら N がいるキャラクターの、ダブル R カードですね。ライエン無双っていうか、技は、電池のポケモンについてそのエネルギー、雷タイプのエネルギーを3枚までプラスして、その数かける、90ダメージ。ということで、3枚プラスすれば270点出せるということで、結構強くて、格闘中こう、プリズムスターだったりとかで、この辺も晴れます。結構ね、これは、組み合わせ次第でかなり強いかなっていう感じがします。あとね、ドラゴンタイプなんで、そこがいいですね。僕的には結構、グッとくるポイントではあります。さあ、そして、次。7パック目。ミニッキュ、オタマロ、リワーク、リューレル、七人形、マメタバスですね。次が18パック目。ダブル R はあと1枚ですね。シルリア、コッタイス、謎の草、ムーランド、ヤコ。ムーランドはガウガウバーク。という特性で、進化するときに、この技を、相手の技を受けて傷つけたら、1回ね、相手のポケモンについているエネルギー1個取らせできる。まだ CHR、まあ、要するにキャラクターレアは出そうですね。グリーンリーグ、かなり悲しいですよ。ロガース、ガマガル、ミューラ、ウッキ。結構ね、こうカードの種類が今回少なめなので、割とこう欲しいカードがね、まんべんなく揃う感じがしますね。よいしょ、トリムリーズ、次、ローテリー、臭い花、オニシズクモ、メイちゃん、2枚目、そしてメイキュー。メイもね、結構出てくれますね。これはありがたい。さあ、次行きます。よいしょ、ラルトス、モグリュー、来たね、レッドとピカチュウですね。キャラクターレアの中でもね、かなり人気の高いカードだそうです。ホッペスリスリボルテッカーということで、結構これね、効果もね、強くてね、いいんですよね。そしてセイレンスリダオ。なんか今回本当に当たり箱を引いているような感じがするんですよね、僕の中では。どうなんでしょうね。そう、これで SR2 枚箱とかだったらマジでもう発狂もんですね。おーってなりました。ハーデリア、アピカチュウホットセリスリ、ポッサマ、来ましたね、ドギューズ。エンテルト。このドギューズは、ドタンバタックルということで、自分の山札の残り枚数が3枚以下だったら150ダメージって言ったり、1円180点です。ウリルバズーカは、山札を上から4枚垂らしていく。大丈夫ですね。120点です。結構ね、このドギューズだけでも完成形って感じがしますね。で、アーコンと組み合わせても強いし。さあ、タイプヌル、ネイティ、オタマロ、イーレン電力、マニュアルですね。はい。全部、いい感じ。さあ、残り、あと半分ぐらいですけどですね。あと6パックぐらいですね。さあ、ダブル R もね、あともう1枚出るということで、キャラクター R はもうこれで終わりかな。予想しますけど、マグマック、リワーク、シズクも、あ、シルバディか!カブルル。かぶるのはちょっとやめていただきたかったな。ホミカ嬉しいけど、そうか、かぶるか、かぶるのが惜しかったな。かぶっちゃうのか、できればかぶらないで欲しかったな。かぶるある。よいし
さあまだまだ開けましょう。もうでもメインの当たりはなさそうな感じがしますけど、コイル、クレリア、ガマガール、あ、エルレイでもないんですね。こうですね。結構カードが多い気がするけど、良くないカードも多分あるよね。ちょっと、あと4パックぐらいかな。よいしょ。6対1、ミニッキュ、サゾノッサ、ヒーデン、スプリング、ガマガールですね。あと残り3パック開けていきましょう。よいしょ。ドガース、ミューラ、ノグジュー、お、ドリュウできますね。そしてマグマック。ちょっと揃うよな、ワンボックスで。さあ、残りが、2パック。あ、ごめんなさい、残り3パックまでこれありますね。さっき4パックだったのかと。さあ、これ SR2 枚のことがあったら美味しいですよね、ここで。もう一枚 SR くるみたいな。ミニシズクも、タイプヌル、アイツを取ってくるんですね。そして M の確保。さあ、あと2枚。2枚じゃない、あと2パック。よいしょ。サイハナ、ポッチャマ、ハーデリア、ハガネール。そしてマニューラですね。さあ、ラストです。ラスト1パック。お願いします。なんか出てほしい。よいしょ、ネイティ、ピカチュウ、ローテリー、コミッカ、コートスですね。はい、ということで、以上開封が終わりました。結構まんべんなくね、ノーマルとか、アンコモンの方は出た感じで、今回 SR がね、まさかのメイちゃんで、しかも1パック目で出るっていう感じでね、びっくりしました。いやびっくりですね。本当にメイちゃんめっちゃ可愛いんで、これは本当に嬉しいです。そして、ドガース、ポッチャマ、そしてピカチュウですね、キャラクター HR のこの3枚、そして、WR がレシラム&ゼクロンタスクエクスとシルバディが2枚です。あとのカードも結構バラバラと出た感じで、大体は3枚ずつぐらいは出たのかなって感じですね。 R に関しては2枚ずつぐらいの程度では大体出てます。ということで、今回の開封はこちらで終わりになります。ぜひね、青賀くんの開封動画も見てほしいなと思いますので、投稿されたら見てください。ということで、以上のやるのオーファングでした。ということで、以上のやるのオーファングでした。